どうも、愛一です。プチ相談行きましょう。で、こう、8月末からですね、もう一番多かった相談、これですね。テストがあったんですよ。夏休み明けたのか明けてないのかちょっとわからないんですけど、夏休み、まあ、後半とか明けてね、テストがあって、結果が返ってきた方が結構いるんですね。もしくは、まあ、テストがちょっとわからないですけど、上がらなかったんですよね。で、これめちゃくちゃ多くて今、で、もうどうしたらいいんですかとか、もう私やっぱダメなんですかねみたいな。で、まあ、ちょいちょい動画で言ってるから、まあ、かなり、ね、同じことまた喋ってしまうとは思うんですけど、これはやっぱここで喋っておきたいと思ってね、ちょっと喋っていきます。で、まずですね、上がらないことはあるんですよ。これまず大事だって。絶対上がるわけじゃない。だからもちろん、みんなはね、今までにないぐらい、特に受験生なんて、今までにないぐらい勉強したと思うの。だから、今までの自分とは違う勉強をしてきてるから、当然さ、今までも、まあ、ある程度勉強、テスト前とか勉強してきて、上がった、下がったがあるじゃないですか。例えば、10の努力をして上がった経験もあると思うんですよ。で、10の経験で上がったっていうその経験があったら、100の努力したら絶対上がるはずじゃんって思いません？だって10で上がってんだから。その10倍の100やってんですもん。でも、それが上がらなかったみたいな。それが今回のことなんですよね。今までそれで上がったのに、今まで以上、もう今まででないくらい勉強したのに上がらなかった。もしくは下がったみたいな。そうすると、まあやっぱりショックは受けます。それは当然なんですよ。ショックは受ける。それで、ははーとはならないですよね。で、大事なことはですね、まず、まあ受験生だと思ってちょっと仮定して話しますけど、今までの範囲がありますよね。まあ、ここまで中3の、まあ、中3、高3わかんないですけど、今まで勉強した範囲が全部入ってると。で、科目も5科目あって、で、単元もいっぱいありますよね。中1、中2、まあ、高1、高2の範囲も入ってくるわけだから。まあ、わかんない。細かくわけでは何個になるかわかんないですけど、例えばじゃあ100個の単元があるとします。100個ですよ、100個。で、1科目100だとしたら500ですよ、全部で、5科目で。500の単元、まあ、勉強内容を全部完璧になったかい？今回の夏休みで。全部だよ、500個。なってないと思うんだよね。で、何が言いたいかって、それは努力が足りないとかそういうことを言いたいわけじゃなくって、きっとみんなは苦手なところとか優先順位を決めて、まずこっからやっていこう、こっからやっていこうって思って順番決めてやったはずなんだよ。だから、その一つの科目で100個ある中でも、最初のこの10個のとこ、まあ、なんだろう。集中してやって、ここは OK になりましたと。でも、ここの苦手な10個はやってなくて、まだ放置でレベルが上がってないとかあるはずなんだよね。それが、今回のテスト。テストっていうのは、500のその単元だから500全部出ないでしょ。500の中からじゃ100個を選んで、こっからこっからこっからって選んで出てくるわけじゃないですか。その、勉強したところが出たのかいっていう。勉強しなかったところが出たんじゃないのかいっていうところはチェックしよう。やっぱり、得点とか偏差値、数字で出てくるものが一番目につくんだよね。当然そこに目が行ってしまうし、そこで一喜一憂はしてしまうんだけど、今回出て帰ってきたテストとか、まあ、内容を見てもらって、できなかったところ、それ本当に勉強したのって。で、勉強して完璧にしたはずだと、もう自信を持ってこの単元はいけたはずだと思ったのに取れてなかったら、それは反省しよう。きっと勉強の仕方とか、その復習回数が足りなかったとか、まあきっとある、それは問題点が。でも、まだやってなかったとか、そんな手をつけてなかったとかできなかったって当然なんだって。それがたまたま今回のテストでそこが出されちゃったんだよね。で、前の時はじゃあなんで得点が良かったのかっていうと、その勉強してたところ、当時勉強してできたところがたまたまピンポイント出てきたんだよ。そこのまあ運になってしまうんだけど、もちろん受験本番運なんて言えないからさ、まあ運も関わるんだけどね。その、今できないところっていうか、まだできてないところをこれからどんどん埋めていくんでしょ？できるようにしていくっていう。だから500のうち、まだみんなが100とか200しかできてないと。500分の200しか埋まってなかった。それが受験本番までに500分の300、500分の400でできることが増えていったら、受験本番に出てくる可能性が上がるでしょ？確率論になっちゃうけど。だからそうやって勉強していくんだよ。つまり、今回上がんなかった子は、もちろんね、そのなんだろう、残念な気持ちない気持ちは、本当にわかるんだけど、それで、泣いちゃダメだよ。泣いちゃダメ。だってみんなの中で500分の500じゃないんだから。500分の500になってる子が泣えるんだったらわかるんだけど、そうじゃないでしょ、まだ。そう、だから諦めちゃダメ。もったいないって。絶対に、夏休み前から夏休み後までの、その500分のばかり言ってけど、500分のいくつで言ったらレベルは上がってるでしょ。できること増えてんだって。絶対増えてる、やってるんだったら。ただ、たまたまそれが噛み合わなかったってとこだから、じゃあ、ね、噛み合わなくてさ、そのできなかったテストとかさ、もう上がんなかったテストって見直しが本当に憂鬱になるんだよ。もうやる気も出ないし。でもそこはぐっとこらえよう。だって、できなかったところが判明してるんだから。もうしつこく言うけど、できない問題との出会いはいい出会いなんだよ。だって、できなかったものが今ここに目の前にあって、それができないんだって分かったら、それできるようにしたらレベルが上がるんだから。だからそこはやっぱ切り替えないと。
で、これから、まあ、9月、10月、11月って受験に近づくにつれて、まあ、模試とかテスト増えますよね。その度にそれ食らうよ。で、受験が近づけば近づくほどダメージは増えるからね。増えるけど、じゃあ、毎回へこんで立ち止まる？その時間もったいなくない？後で後悔するよ。立ち止まったことに。そう。だから、それをグッて踏ん張って、あのね、みんなだけじゃないんだよっていうのはちょっとね、なんと伝わんない気がするけど、でもね、そうやってへこんでる子いっぱいいるから。むしろへこんでる子の方が多いんだから、テスト後っていうのは。そう。だから、それで、まあ、なんと自分がレベルアップするための、今こうなんだ、試練が来てんだと思って、ぜひちょっと奮起してね、頑張ってもらえたらと思います。